ブってやつがフラフラ走っててなんか危なかったんですよ。ただなんかその画像ではなく映像ではなくて今後もう一つずつは多分なんかちょっとね考えられた。
京都署の巡回を10月21日月曜日にカシオ方面へ、10月23日水曜日に大河原方面へそれぞれ巡回します。巡回希望がある方